台風や災害前にエコキュートで準備しておくことは、災害が予想される場合はまずタンクを満水にしておくことが重要です。事前に満タン運転などの機能を使うことで貯湯量を増やせます。非常用取水栓の場所や使い方を家族で確認しておくと安心です。停電対策としてブレーカーの位置確認、ホースやポリタンクを準備しておきましょすみおでお家のことはすべてお任せください。住みより工房。